ん？前のどうしたんですか？前のどうしたってコンビニに入れちゃった。どっか新品ですか？これって何てモデルでしたっけ？結構有名ですよね。ちなみに値段はおいくらぐらいですか？じゃあまあ買いやすいっちゃ買いやすい。このデザインにやっぱ惚れました。これいいですよね。ちょっとまあ前からあるモデルですよね。これサイズはどんな感じなんですか？8.5 の90。ちょうどいい感じで。何もやんなくてもちょうどいい感じですか？何もスペースも何も入れて。もうこのままでいいかなみたいな。フロントも安全ですね。いい感じだね。めっちゃ多いから。いやもうおじさんだからいいっすよ。もう攻めすぎないでね。このボールの BBS でちょっとメッシュもいいな。いや、いいっすよ。ちょっと頭になって、ちょっと見に行っちゃった。ああ、そしたらいいのがあった。元から会ったとこ行ったんじゃないですか、これ。狙って行ったんじゃないですか。いや、結構ね、いろいろ巡ったらね。あ、そうなんですか。あったんですか。ドレスアップに電話関係ですよね、うん、関係ないです関係ないですもう、ね、だトモさんが別に次来た時にベッタベタにしてきてもまあいいかなってでもちょっと自分はちょっと引いちゃうかもどうしちゃったのみたいなでそれでも別に車高がすごい高く見えるとかじゃないですもんねエアロついてるし、うん、いやどうしてもなんか来る理由が分かりますねそうなんですよもうみんな知り合いなんでトムさん次は何マフラーかなんかやるんですか次はマフラーかなんか次直感らしいっすよなんかやっぱり直感やばい竹槍になってたしあ竹槍いいっすねねもうこれで完成でもこれだけで売ってそうっすもんねあカタログに載ってそうっすカタログにありそうなぐらいの ね車高とドレスアップでねいいっすよねデビスさんのカタログでもそうですねノーマルだ最初だってノーマル？ノーマルで買って車高調とホイール最初入れちゃった。そう入れちゃったって入れちゃった。いやいやその買うその前の週にあったんですよ。あったんですか。一緒に見に行って次の日買ったって。やっちゃったんですね。そう買った日になんかもう多分ね我慢できないでしょうね。一つ付いてたから落とせばね。形になりますなんだな、うん、もうこれ入れるしかないと。そう。3.5が面白かったらどうか。これ似てます。これ似てます。じゃあもうあれボルトオンターボしちゃうしかないボルトオンターボスーチャーでもいいスーチャーでもいいっすね300倍上が面白かったら3.5 やっぱね、やっぱ違いますよね、パワーはねこれでも別にパチラジオに行くかなパワー的には200機が並びましたね後ろから見たらね、ロイヤルThank you.